こんにちは。内定率 100% の就活塾、ホワイトアカデミーの竹内です。今日の質問はこちらです。私は理系なのですが、生命科学系なので大学からの推薦はなく、普通に就活することになります。しかし、工学系の理系職に必要な勉強はしていないので、どこの会社のどのような職種を受けたらいいのかよくわかりません。どうしたらいいでしょうか？こちらに回答していきたいと思います。結論、なるべく早く就活を始めてください。理系は就活に有利とか推薦があるから楽というのは半分自立で半分間違っていて、就活で有利になる理系は専門が仕事内容に直結する工学系か情報学系か建築系が中心になっています。正直それ以外の学部であれば文系以上に苦労するということも珍しくありません。工学系や情報系、建築系の先輩や友達が就活余裕だったから大丈夫とか、まだ何もしてないけど大丈夫と言っているのを真に受けて自分も何もせず過ごしていると、それ以外の分野の理系学生はかなり危険な状態になりますので注意してください。生命科学もその代表例で、研究内容が仕事に直結しにくい傾向にあります。関連する業界として化学メーカーや製薬メーカー、食品メーカーが人気なので、あなたが東大、東工大や京大、阪大などの生命科学系の大学院生なのであれば、このあたりを目指すのもありだと思います。また、上位大学の生命科学系の院生には、総合商社も人気です。総合商社はトレーディングと事業投資を中心に事業を行っているわけですが、トレーディングの顧客が化学、製薬、食品メーカーである場合、製品のスペックや特徴が理解できるので、顧客と話が合いやすいですし、どうやって売っていくべきかという案も出やすいです。また、事業投資の面では、総合商社はバイオベンチャーへの投資を行っているということもあり、出向になった際に生命科学系の知識を生かすことができる、そういったこともあると思います。理系のバックグラウンドを生かしながら、経営っぽいところに携わりたいという方は、トレーディングでも事業投資でも活かせるフィールドがありますので、総合商社が人気となっています。ただし、総合商社は非常に高倍率の狭き門であるということを理解しておきましょう。一方で、そこまで学歴の高い大学の生命科学ではないという場合には、この辺りだけを受けるのは同じく危険です。特に大学院に進学しておらず、生命科学の学部生の場合、就活にはかなり戦略が必要になります。他の戦略としては、研究開発職や理系職種にこだわらずに IT や金融などの文系総合職を受けていくということもできます。特に SE は理系の方の仮説を立てて検証すること、システム的な思考法、コツコツ取り組む部分などが相性が良く、しっかり就活すれば大手内定の確率も高まります。様々な選択肢の中から大学のランク、研究内容、自分の興味や適性を踏まえて検討していくことになるでしょう。いずれにせよ、早くから就活を始めて業界を絞り、効率的に就活を進めていくことをお勧めしたいと思います。ホワイトアカデミーでは理系学生の就活支援実績も多数ありますので、内定のためのサポートがしてほしいという方はぜひ一度概要欄からホワイトアカデミーの無料相談会にお越しください。では今日は以上です。ありがとうございました。